大変暑い中、そしてまた、平日の大変お忙しい時間にもかかわらず、こうして、お集まりをいただきましたことを心から感謝御礼を申し上げさせていただきます。私も昨年の10月に、防衛大臣政務官を拝命をさせていただきました。ちょっと自己紹介を兼ねてご挨拶をさせていただきたいと思いますが、今日は男性、女性、そして世代もですね、多分どう同級生ぐらいと思うんですけれども、から人生の先輩まで幅広くお越しをいただいたところであります。実は防衛大臣政務官としては女性では初、そして最年少の立場で、今お役を頂戴をしているところであります。そういった中でも私個人的には、昨年ちょうど防衛大綱中期防といいまして、これからの中長期的な国防のあり方、安全保障についての取りまとめもしたところでありますが、私個人的にはですね、装備、そしてまた編成、技術、さまざま動きがある中でも、やはり人的基盤、人があって初めて地域ができる、そしてまた人があって初めて、安全保障、また自衛隊という組織の展開ができる、そのような思いで、政務官として、人材確保、募集でありますとか、自衛官を辞めた後のですね、援護と言われる再就職支援等にも、自分なりに携わらせていただいているところでもあります。さまざま駐屯地等も視察もさせていただいておりますが、なかなかそのご地元の皆さんと直接意見交換をさせていただくという機会が少ないものでありますので、私もたっての希望でですね、こうして、このぐーさっとトーク、まさに手を挙げてですね、参加をさせていただいたところであります。限られた時間でありますが、ぜひとも皆さんの忌憚のないご意見、もしくはご質問、アドバイス賜りたいと思いますので、何卒よろしくお願いいたします。何年生まれですか？私、昭和60年です。あ、やっぱ同級生ですよ。11年早生まれなんで、ちょ今日この同級生好みで盛り立てていきましょう。駐屯地に行って指令に会うのは敷居が高いかもしれませんが、その方が一番の皆さん地域と の橋渡し役で、まさに地方がおりますので、地域の町の良きお兄さんお姉さんみたいな立場で皆さん頑張ってますので、ぜひとも気軽にお声を